側、ネクスコ東日本です。午前7時25分現在の道路交通情報をお知らせします。初めに、天一号台場線上り方向の情報です。有吉ジャンクションから芝浦ジャンクションまでの区間で通行止めになっています。引き続き、東関東道を成田方面、薩摩方面へ向かわれる方にお知らせします。18キロポスト付近の宮本ジャンクションで乗用車が防護柵に衝突する事故が発生しており、現在事故処理を行っています。搬入ラジオ中央道路市川よりお伝えしました。およそ3あなたに実際でも大切かしなくなります。